馬年うまくいく予感。東広島に息づく身近な馬を巡ってみましょう。最初は西条中央にある密城古墳。約1800本の埴輪の中には馬型埴輪があります。戦いに関わった馬への思いを古墳の主が形として残そうとしたのかもしれません。次は秋津町道にある高木山神社。神社にある神明は太平洋戦争中の金属類回収令で失われましたが、多くの人の支えによって1982年3月に再建されました。続いては高谷町高谷堀にある聖石庭園。庭園にある唯一の春日灯籠には12種の動物が彫られています。その中には疾走する馬の姿が。ぜひ探してみてください。最後は八本松町飯田にある東総神社。神社に残る巨大な絵馬には白馬が描かれています。この馬はあやめの前の命を救った愛馬ではないかと伝えられています。お出かけ先に迷ったらぜひ詳しくは東広島デジタルで記事をチェック。